めちゃくちゃいいデザイン。ストーリーでも大活躍するし、ライバルが最終戦で使ってくるカメックスバリ渋いねんな。十分の8点。オーダイルもめちゃくちゃ渋い。でもちょっとメガ進化かな。海外ではトイレって言われてるらしいし、10点中7点。水子さん気が強いっていう印象を与えたのも結構こいつのおかげやと思う。俺は文句だし9点。デザインもかっこいいし、水鋼タイプもかっこいいし、でも水子さん家やのに炎子さん家の豪華それに負けんねんな。草子さん家には勝てるけど、十分の7点。なんで二足高校二足高校ってきて最初進化したら四足高校なんねん。3点。言わんでもわかるやろ、皆まで言わすな。8億点。こいつ地味にめちゃくちゃ強いよな。9点。他の御三家のゴリラと猿が異常すぎただけで、こいつも平均ぐらいの御三家やとは思うで。2点。ニャーファマスカーニャはめちゃくちゃ人気やし、ホゲータも結構話題になって、そいつらに比べたら影薄い感じするから